はい、皆さん、こんにちは。今日も明日も明後日も実践あるのみ実践系英語 YouTuber の作品社長です。今日も元気よくトイックパート5対策の問題やってまいりましょう。今回扱う問題はこちらの問題です。まず最初の単語はヴィンヤードです。このヴィンヤードというのはブドウ園、ブドウ畑という意味なんですね。前のヴァインという部分がつるという意味があったりだとか、ブドウの木という意味があったりするんですね。この単語はヴィンヤードと言いますけども、VINE だけの場合はヴァインって読むんですね。このヴァインがつるだとか、ブドウの木という意味になります。ちょうどこうね、ブドウの木もつるをね、這うように伸びていきますよね。ですので、ヴァインがつるという意味だったりだとか、ブドウの木という意味になるというふうに覚えておきましょう。あとブドウ以外のオレンジとかリンゴとかそういうのは果樹園って言ったりしますよね。そういう場合は別の単語がありまして、それは、はい、オーチャードって言うんですね。このオーチャード、果樹園も一緒に覚えておきましょう。次の単語はスペシャルティーです。このスペシャルティーというのは名詞で使われた場合は専門とか専攻という意味で使ったりするんですけれども、食べ物や飲み物の前について形容詞的に使う時があるんですね。その場合は高級なとか特別なぐらいの意味を持つんですね。よくスペシャルティーコーヒーっていうのはね、よく言うようになりましたけども、ああいうのは高級コーヒーっていうことですよね。厳選に厳選を重ねた豆でみたいなね、そういうのありますけども、そういうのはスペシャルティーコーヒーって言ったりしますよね。この問題文でもスペシャルティーワインということですから、まあ高級ワイン、特別なワインぐらいな意味なんですね。はい、ということでスペシャルティー、特別な、高級なという形容詞としての使い方でした。はい、それではこの問題、今日たちばかりやすく解説を加えるコーナーとす。The vineyards of Appalachia offers group wine tasting, vineyard tours, and a large cooling of specialty wines. とこうなってます。じゃあ、構文見ていきましょう。はい、こんな風になってます。この部分全部ね、大文字なんで、ブドウ園の会社というふうに考えればいいでしょう。アパラチアブドウ園は提供してくれます。何を？この3つですね。まず1つ目。グループでのワインテイスティング、そして2つ目農場ツアーですね、農場見学、はい、そして&3 つ目とこうなってます。はい、じゃあ高級ワイン、特別なワインの大きな何を提供してくれるでしょうかっていうことなんですけども、まずオーダーは順序とかね、あとは整理整頓された状態とかね、あとは秩序とかね、いう意味があったりとか、あと正常に動いている状態とかあったりしますよね。有名なのはアウトオブオーダーですね。これで正常に機能している状態から外に出て外れちゃってるわけですから、故障中というのでよくアウトオブオーダーって貼ってあります。アメリカには機械に。まあ自動販売機とかね、洗濯機とかね、コインランドリー行ったんですよ。で、みんなアウトオブオーダー、アウトオブオーダー、アウトオブオーダーってね、8割ぐらい貼ってあるんですよ。それは覚えますよね。アメリカのコインランドリーに来ています。アウトボーダー故障中、こちら故障中って書いてないけれども、はい、コイン入れるとこなし、はい、コイン入れるとこなし、これも故障中、はい、入れるとこなし、これ使える、使える、使える、はい、故障中、はい、使える、反対側に回って、はい、故障中、故障中、これ使おうとしても使えない、故障中、故障中、故障中、はい、故障中、はい、故障中、故障中、はい、15個ほどあって使えるのは4つぐらいしかないコインランドリーでした。絶対にこれだけ見たら覚える、アウトボーダー故障中という熟語でした。次、グループはまあ集団だからちょっと違いますよね。
特別なワインの集団、大きな集団、これはまあ人間とかに使うでしょう。クラウドも群衆だから違う。はい、ということでセレクション、これ品揃えということですね。選べる範囲ということですから、セレクトは動詞で選ぶという意味があるじゃないですか。それの ION がついて名詞化したパターンですかね。選べる範囲というところが、まあ大きな選べる範囲がある、つまり品揃えが豊富だということですね。まあ品揃え豊富な高級なワインを提供してくれるということです。はい、ということで今回の答えはセレクションでした。それでは中止が定着する音読のコーナーです。 The Vineyards of Appalachia offers group wine tastingVineyard tours and a large selection of specialty wines. 一気にいけちゃいましたね。はい。まあ軽く切るとすればこの一つ目とか二つ目この辺でしょうけどね。はい。一気にいける人はもう行っちゃってください。はい。じゃあ前から意味確認。アパラチアブドウ園は提供してくれます。グループでのワインテイスティングや農場見学のツアーや幅広い品揃えを、何の、はい、特別なワインの、高級ワインのということですね。この順番で理解できればもうあなたはネイティブ。それでは音読スタート。The Vineyards of Appalachia offers group wine tastings, vineyard tours, and a large selection of specialty wines.The Vineyards of Appalachia offers group wine tastings, vineyard tours, and a large selection of specialty wines. The Vineyards of Appalachia offers group wine tastings, vineyard tours, and a large selection of specialty wines.The Vineyards of Appalachia offers group wine tastings, vineyard tours, and a large selection of specialty wines. The Vineyards of Appalachia offers group wine tastings, vineyard tours, and a large selection of specialty wines.The Vineyards of Appalachia offers group wine tastings, vineyard tours, and a large selection of specialty wines. The Vineyards of Appalachia offers group wine tastings, vineyard tours, and a large selection of specialty wines.The Vineyards of Appalachia offers group wine tastings, vineyard tours, and a large selection of specialty wines. Good job!